おそらく、遺体はこの中だ。捜査官は廃墟に放置されている古びた大型冷蔵庫を指さし、こう言った。容疑者たちの供述に従い警察は、千葉県東金市にある由比グランドホテル、通称ホテル活魚にやってきた。容疑者たちによると、殺害した女子高生の遺体は、この冷蔵庫の中に隠されているという。これはひどい。開けてみると、そこには経験豊富な捜査官でさえ、目を背けたくなるような光景があった。そこには、全裸のあざだらけの遺体が体育座りをするように押し込められていた。容疑者たちの言った通り、被害者である高中香織さんに間違いない。香織さんは容疑者である青少年5人の手で拉致され、強姦された挙句、首を絞められ殺害。彼らは遺体を隠すため、遺体をホテル活魚にある冷蔵庫の中に入れたのだ。容疑者たちと香織さんは面識がなく、たまたま友人と歩いていた彼女を金銭と強姦目的にさらったのである。なぜ、香織さんを殺害した？取り調べで捜査官がこう聞くと、強盗がバレるのが嫌だったから。顔を見られたから殺した。と、容疑者たちはニヤニヤしながら答える。あまりにも身勝手な殺害動機と反省する様子すらない彼らに、捜査官は怒りを覚える。若くして未来を奪われた高中香織さん。彼女はどのようにして理不尽な死を迎えることになったのか。そこには面識のなかったはずの加害者と被害者の間に思いもよらない関係があったのだ。今回は2004年12月22日に起きた千葉県茂原市女子高生殺人事件、通称ホテル活魚事件について追っていこう。被害者の高中香織さんは3人姉妹の次女で、当時17歳の高校生だった。家庭の経済的な理由で昼間はアルバイトに勤しみ、夜は県立の定時制高校に通って勉学に励んでいた。香織さんはアルバイトと勉学の両立で多忙だったが、成績は非常に優秀で、教科書を無償支給される小学生に選ばれていたほどである。高校の教頭は、落ち着いた生活態度で友人関係も良好。授業にも真面目に取り組み、生徒指導に関わるような問題もなかった。と述べており、香織さんへの評価は高いようだ。また、香織さんは家族思いの少女で、祖父が亡くなり、一人になった祖母と一緒に住み、世話をしていた。祖母は近所の住人に、香織が肩や背中に湿布を貼ってくれたのよ、と嬉しそうに話していたという。さらに香織さんは、中学から交際関係にある男性と保護者公認で結婚の約束もしていた。このように裕福ではないものの、香織さんは順風満帆な毎日を送っていたのである。だが、その穏やかな日常は、あっけなく壊されてしまう。事の始まりは2004年12月21日の夜だった。この日はアルバイトが休みで、香織さんは久しぶりに同級生の女子生徒と遊ぶ約束をしていた。次の日の22日は高校の終業式なので、徹夜で遊んでから式に出るつもりだったようだ。お母さん、友達と遊びに行ってくるね。暗いから気をつけてね。母親は少し心配だったが、普段から娘には苦労をかけている。たまの休みくらい楽しんでほしいと考え、香織さんを送り出した。この後香織さんは同級生の友人と合流し、茂原駅前にあるカラオケ店に入る。学業とアルバイトの両立で遊ぶ暇がなかった香織さんは、久々のカラオケに心が躍った。明日が終業式だという解放感から、香織さんは羽目を外し、たっぷり楽しんだ。それから日付が変わった22日の午前4時20分頃、カラオケ店から出た香織さんと友人は、まだ暗い駅前を並んで歩く。二人はこれから一旦お互いの家に帰って、終業式の準備をする予定だった。だが、JR 茂原駅前南口付近にある路地の角を曲がったあたりで、いきなり5人の男が彼女たちに襲いかかってきたのだ。いや、何するの？二人は目と鼻を塞がれ、地面へうつ伏せに押し付けられる。この時友人の証言によると、自身は怖くて抵抗できなかったが、香織さんは、やめろと暴れて抵抗していたという。
友人は男たちから殴る蹴るの暴行を受けた上に、バッグと現金11万円を奪われてしまう。だが隙をついて、なんとか逃げ出すことに成功。すぐに110番へ連絡を入れた。だが、香織さんは必死の抵抗虚しく、男たちが乗っていた軽ワゴン車に押し込まれ、連れ去られてしまった。そしてこの後、香織さんには尊厳を破壊されるような、恐ろしい未来が待っていたのである。香織さんをさらった5人の男とは、一体何者だろうか。それぞれの生い立ちを紹介していこう。まず1人目は、リーダー格の斉藤義人、20歳。父親は暴力団組長で、斉藤が5歳の頃に母親と離婚した。幼い斉藤は母親と一緒に暮らしていたが、1994年以降は父親に引き取られている。昔から素行が悪く、1999年には今回の事件の共犯者である新明勝信と共に強盗を働き、初等少年院に送られた過去を持つ。少年院を仮退院した後、父親の暴力団の組員となったものの、他の組員の車を盗んだことで破門されている。その後も佐藤が改心することはなく、ますます凶悪になっていった。ホテル活魚事件を起こす半年前には、遊び仲間10人で構成された東友会というカラーギャングのチームを発足した。カラーギャングとは、アメリカのストリートギャングを真似た反社会的行為をする少年たちの集団のことを指す。名称の通り、属する集団を象徴する色をメンバーがバンダナなどで身につけるのが特徴である。このカラーギャングは武装し、暴行、強盗、恐喝や窃盗などあらゆる犯罪を行い、その凶悪さで恐れられていた。斉藤の東友会も茂原駅周辺で犯罪を繰り返し、警察を悩ませていたという。二人目は斉藤の幼馴染で犯罪仲間でもあった新明勝信、21歳。新明の家庭は父親の DV により荒れていたようだ。そんな折、新明は同級生だった斉藤と仲良くなり、一緒に行動するようになる。以降、斉藤と共に犯罪を繰り返して少年院を2度も出入りし、筋金入りの不良となった。また、香織さんをさらう時に使ったワゴン車は、犯罪目的で新明が借りたレンタカーだった。ホテル活魚事件において、主犯格と言っても過言ではない。3人目は、当時16歳だった無職の少年だ。リーダー格である斉藤の実の弟にあたる。兄の4歳下で母親と暴力団組長である父親の家を行き来する不安定な生活を送っていた。兄の斉藤から悪い影響を受け、小学生の頃からシンナーを吸うような非行少年だった。中学2年生の時には窃盗の罪で保護観察処分を受けている。また事件の1年前である2003年には恐喝罪で初等少年院に送致されたこともある。さらに2004年4月に少年院を退院すると、カラーギャングのリーダーとなった。だがこの後すぐにリーダーから退き、暴力団員になることにした斉藤の弟は、今回の事件の共犯である高校1年の少年に譲ることにした。兄に勝るとも劣らない不良だったようだ。4人目は斉藤の弟からカラーギャングのリーダーの座を譲られた高校1年生の少年。事件当時、千葉県立高校に通っており、斉藤の弟とは元同級生という関係である。この少年は中学の頃から素行が悪かったが、弟を通し斉藤と知り合ったことで、より暴力的な性格になったという。最後の5人目は当時18歳の配管工の少年である。この少年は佐藤義人の父親がいる暴力団の一員のような形として働いていた。中学3年生の頃から非行に走り、無免許でバイクを乗り回したり、斉藤の影響でシンナーを吸ったり、挙句にはひったくりまで行って少年院に入ったこともある。退院した後も更生することはなく、むしろ非行は悪化するばかりであった。この5人の中で特攻隊長的な存在で、被害者の香織さんに対しわいせつ行為をし、殺害するときには被害者の体を押さえつけたりと、積極的に犯罪に関わっている。また、この配管工の少年は事件後、意外な形で終わりを迎えることになるのだ。
以上が5人の犯人たちの生い立ちである。5人のうち未成年3人は、リーダーの斎藤からかなり影響を受けている。少年たちがホテル活魚事件のような凶行に走ったのは、斎藤の存在も要因の一つだったのかもしれない。車で拉致された香織さんは、ひたすら恐怖で震えていた。逃がすまいと犯人たちに挟まれる形で、彼女は後部座席に座らされている。犯人たちは震える香織さんの体を下品に笑いながら撫で回す。嫌でも、これから自分の身に起こることを想像した香織さんは、泣くことしかできなかった。それから10分ほどして、男たちは人気のないトンネル付近で停車。引きずり出された香織さんは、衣服を剥ぎ取られ、全裸にされてしまう。お願いやめて！お腹に子供がいるの！香織さんは、とっさに嘘をついて自分の身を守ろうとしたが、男たちが聞き入れるはずもない。香織さんは男たちから代わる代わる性的暴行を受ける。この時、彼女が受けた暴行は、耳を疑うほど非人道的な内容であった。まず犯人の男たちはじゃんけんをし、負けた者が香織さんの陰部を触るという、まるで汚物のような扱いをしたのだ。その他にも、香織さんの履いていたブーツを陰部にねじ込んだ上、殴る蹴るの暴行。挙句に犯人たちは、火のついたタバコを香織さんの肌に押し付け、泣き叫ぶ様を見て、ゲラゲラ笑っていたという。香織さんはこの間ずっと全裸で12月下旬の寒い中、ひたすら耐え続けていた。その苦痛は想像を絶するものだったであろう。そして犯人たちが散々香織さんをおもちゃにし満足した頃、もういいや。寒いからそろそろ帰ろうぜ。リーダーの斎藤がそう言うと、周りも同意する。寒い中、長時間全裸だった香織さんの唇は青く、ガタガタ震えていた。お前、なんて名前だ？不意に配管工の少年が香織さんに名前を聞く。意図はわからない。なんとなくだったのかもしれないが、後で笑い物にするつもりで聞いた可能性もある。少年の問いを無視すれば、また暴力を振るわれるかもしれない。高中香織。香織さんは、かすれた小さな声で本名をつぶやく。すると、配管工の少年は、驚きで目を見開いた。斉藤さん、この女、俺の知り合いの妹です。え？そうなのか？なんと、配管工の少年は、香織さんの兄と知人関係にあったのだ。一気に男たちはざわつく。顔も見られてるしやばいですよ。俺たち、身元がバレて捕まっちゃうかも。慌てふためく配管工の少年に対し、固唾を飲む香織さん。自分はどうなってしまうのかと、不安で仕方ない。それなら、誰にもチクらないように、強めに脅しをかけてから返しとくか。それほど深刻には考えてなかった斎藤は、こう言った。よかった。やっと家に帰られる。香織さんが胸をなで下ろしたのもつかの間、すぐに絶望に突き落とされることになる。そんなの生ぬるいですよ、斎藤さん。口封じのために、この女を殺すしかないですって。まあ、それもそうかもな。配管工の少年の恐ろしい提案に対し、あっさり同意するメンバーたち。もともと暴力性が強く、倫理観もない男たちは、殺人に対しても抵抗が薄かったのだろう。そんな！香織さんは恐ろしさのあまり、意識を失いそうになる。しかし、ボロボロの体で逃げ出せるはずもなく、香織さんはただショックで呆然としていた。犯人たちは香織さんそっちのけで、どうやって殺そうか。死体は海に沈めるか、山に埋めるか。という、ゾッとするような話し合いをしている。そして話し合いの結果、犯人たちは千葉県東金市にあるホテル活魚という廃ホテルを殺害現場に選んだ。ホテル活魚は元はユイグランドホテルというラブホテルだったが、その後イケス料理屋に転校。活魚というのはこの料理屋の店名のことである。だが結局1998年にこの店も廃業し、その後放置されていた。人気のないホテル活魚は犯罪にうってつけの場所であった。その後犯人たちは嫌がる香織さんを連れて再び車を走らせる。
それからしばらくして、ホテル活魚に到着。大きな敷地にある荒れ放題の廃墟は、朝でも不気味な雰囲気を醸し出していた。犯人たちは、香織さんを強制的に引きずり下ろし、廃墟の奥へと行った。そしてここでも、寄ったたかって犯人たちに痛めつけられ、香織さんは倒れ込んで、ピクリとも動かなくなる。この女、もう死んだか？試しにタバコの火を倒れた体に押し付けると、香織さんは、キャッと叫んだ。しぶてえな。今度はそばに落ちていた電気コードで、男たちはためらうことなく、まだ息がある香織さんの首を絞める。強い力で首を絞められ、うめき声を絞り出す香織さん。力を振り絞り逃げようとするが、男たちに押さえつけられては逃げられるわけもない。そのうち電気コードが切れてしまったので、犯人たちは手で直接首を絞めることにした。死にたくない。香織さんはおそらくこう思いながら、もがき苦しみながら亡くなったに違いない。犯人たちは、ごと切れた香織さんの遺体を近くにあった冷蔵庫の中に物のように雑に押し込んだ。そして何の罪悪感もなく、ホテル活魚を後にした。何の罪もない香織さんは、無残な形で最後を迎えてしまったのである。香織さん殺害を隠蔽しようとした犯人たちだが、翌日23日に5人中4人はすぐ逮捕された。茂原駅で襲われた時、逃げ延びた香織さんの友人が通報したおかげだ。警察は通報から間を置かずに捜査を開始。茂原駅周辺で暴れていた不良グループを洗い出したところ、佐藤義人ら盗遊会が浮上する。捕まったのは佐藤義人と弟の無職の少年、配管工の少年、高校1年生の少年の4人である。4人の犯人たちは、香織さん殺害の犯行をあっさり認め、供述により被害者の遺体はすぐ回収された。残り1人の新明勝信は逃走していたが、事件から約1週間後の12月29日、埼玉県上尾市内にある知人の自宅アパートで一人でいるところを逮捕。新明も他の4人同様、犯行内容を認めた。冒頭で触れたように、犯人たちは逮捕されても全く反省することはなかった。終始ヘラヘラとしており、一人の少女の命を奪ったことなど気にもしてない様子だったという。だが、彼らが余裕でいられるのもここまでであった。その後5人は裁判にかけられたことで、やっと自分たちが犯した罪の重さを理解したのである。犯人たちに下された判決は次の通りだ。リーダー格の斉藤義人、無期懲役。新明勝信、無期懲役。無職の少年、懲役14年。高校1年生の少年、懲役13年。彼ら4人は、香織さん殺害だけでなく、強盗や強姦、死体遺棄、強盗傷害、恐喝、窃盗と、余罪が数多くあり、このような結果となった。では残り1人の、香織さん殺害を進めた配管工の少年はどうなったのだろうか。この少年は判決が出る約1ヶ月前の2005年10月、千葉刑務所の独房で首を吊って自殺したのだ。彼は未成年ながら悪質性が高く、更生の意志が低いと判断され、斉藤と新明と同じ無期懲役を求刑されていた。無期懲役はその名の通り、懲役の期間が無期限の刑罰のことを言う。日本では死刑に次いで重い刑罰とされている。仮釈放までの期間は平均30年以上35年以内と大変長く、釈放される可能性も 1% 未満とほぼないに等しい。俺は一生檻の中なんだ。配管工の少年はこのように絶望し、自殺を図ったのかもしれない。香織さん殺害の罪に向き合わず、償うことなく逃げたのは卑怯他ならない。平穏な生活を送っていたはずの香織さんは、前触れもなく、突然すべてを奪われてしまった。香織さんの母親は娘の死を知り、いつもと変わらない様子で出かけたのに、と涙ながらに取材に答えている。また、香織さんが通っていた高校の教頭は、とても残念。ご両親のことを思うと、
何と表現していいかわからない。と、記者会見でコメントしている。5人の犯行は、香織さんの命だけでなく、女性の尊厳すら奪う非道なものだった。無期懲役の判決を受けた斎藤と新明は、最低でも2035年までは刑務所にいることになっている。二人は犯罪歴も多く、斎藤に至っては実家が暴力団である。更生の見込みも少ないことから、仮釈放を受ける可能性は低いだろう。つまり実質的には、ほぼ終身刑のようなものだ。残り二人の無職の少年と高校1年生の少年は、刑期を終え、すでに社会に出ている。現在は30代と立派な成人であるが、彼らは一体どのような生活を送っているだろうか。せめて立派に更生していると信じたい。そうでなければ、高中香織さんも報われないだろう。今回の千葉県茂原市女子高生殺人事件、通称ホテル活魚事件のような恐ろしい事件に遭遇しないためにはどうしたらいいか。ごく当然ではあるが、やはり治安の悪い場所に近づかないのが一番だろう。特に深夜や早朝など、暗く人の少ない時間は避けた方が無難だ。10代、20代の若い世代は遊びたい盛りだろうが、危険はいつもすぐそばにある。今回の事件を教訓にして、自分の身を守って行動してもらいたい。